浜田雅功が6日放送の日本テレビ系ダウンタウンデラックスで飛行機の席が確執が囁かれてきた大物芸人コンビに左右を挟まれたことを明かした。写真、浜ちゃんと確執あった。長代持つ昨年紅白の舞台でも躍動番組でパンサー向井聡が木梨憲武とのツーショット写真を提示。TBS ラジオの番組終わりで Dx の打ち合わせに行こうとしたところ、木梨と会い、せっかくだったら出てよと言われ、TBS ラジオ、土曜朝6時木梨の会、1月18日放送に出演したことを明かした。そのラジオで、木梨が、浜ちゃん、呼んできて、と言い出し、浜ちゃんに会うんだったら飛行機の隣の席になって以来だからねと語ったことが紹介された。本当に隣の席になったのかと聞かれると、浜田は沖縄行きでね。トンネルズに挟まれたんですよと明かし、と驚きの声が上がった。